はい、では今日は100人突破記念ライブということで、一つ前のね、デュエットの時にこのリクエストをいただいて、このテントウムシのサンバを歌ったんですけれども、それが本当にね、喜んでいただけて、皆さんからすごく好評いただけたので、とても嬉しくてありがとうございます。で、王子もね、結構これだと本当にキーがあってね、歌いやすかったんだよね。ね、なので、ね、この曲が本当に2人にぴったりだねって、本当結構ね、いろんな方から言っていただけて嬉しかったし、すごいリクエストしてくださった方にも本当に喜んでいただけてね、すごいぴったりって言っていただけたので、もう本当に嬉しくって、またね、時折歌いたいなっていうふうに思ったので、今日はまたね、もう一度、100人突破の記念ライブとして、このテントウムシのサンバを、二人のね、テーマソングとして歌おうと思います。では、聴いてください。テントウムシのサンバ。プリンセス&プリンスバージョン。あなたと私が夢の国。僕が小さな教会で結婚式を挙げました。照れてるあなたに虫たちが感じつけておく林下でそっとあなたが触れました。あなたあの黄色の衣装をつけたテントウムシがしゃしゃり出てサンバに合わせて踊り出す。愛する二人に鳥たちも赤いリボンの花かごと愛の口づけくれました。今日は楽しい夢の国、周りのお祭り舞台会、白いドレスで出かけます。幸せした朝お祝いに森の可愛い虫たちが楽器を持って集まった。赤青黄色の衣装をつけたテントウムシがしゃしゃり出てサンバに合わせて踊り出す。まるに丸いお月様、愛の光で微笑んで森の月を抜けました。あなたが黄色の衣装をつけたテントウムシがしゃしゃり出てサンバに合わせて踊り出す。丸に丸いお月様、愛の光で微笑んで森の月を見けました。ちゃんちゃん、どうかな。大丈夫かな。全然よかった。本当、私がね、王子の周りを回っちゃったんだけど、思いつきで、どうだった。本当、本当よかった。なんかね、回りたくなった。はい、回らせていただきました。ね、今回ちょっとだけ変化をつけたくって、なんか、アレンジしてみました。いかがでしたでしょうか。ね、二人のテントウムシのサンバ、とってもね、好評いただいたので、またやってみました。ね。はい、それでは、また楽しみにしていてください。チューリップリンセスカップルでした。バイバーイ。ありがとうございました。